やっぱりこれ色もいろんな種類があって、またこれからこの番組でも、そうそうぽっちゃりしてる、この番組でもいろいろね、うさぎちゃんも紹介し、あの種類とかもまた紹介ができると思いますけど、すごくたくさん種類があるんですよ。なんか食べてるかな。そうね、そうだよね、うちゃん、うさぎに気はないね。ホタテルかわいい。うさぎなんかシャワーとかしないよね。ほ、うん、うん、とね、私のお友達はあのシャンプーしてるって言ったんだけど、うん、基本的にはしないでくださいって私は教わったので、うちはしてないです。で、うさぎは体臭がないんですよ、匂わないの。だからこうやって鼻くっつけてクンクンするんだけど、いい、ね、全然匂いはしませんね。イメージと違う。本当、うん、そうだから、あのうさぎってほら基本的にすごくかわいい、かわいいでしょ。顔をこうやってね毎日する。そうそう、結構こうやってやってます。耳の後ろからうん、やったりしてる、してる。かわいい。ウサギってあのほら基本的に食べられちゃう動物でしょ。だから体臭を発しないんじゃないかなって思うんですけど。かわいい。お姫様、これなんだこりゃ。かわいいな。かわいいね。ね、何乗っけてるんだろう。なんか男らしいの感じする、ね。こういうねカゴものもね一時期入れたことありますけど。だいたいね1週間もするとこれ姿形がなくなります、食べちゃって。かわいい。いくつかもパーにしました。うん、けど毛皮、うん、結構なんか有名らしいのがウサギ。そうだって襟巻き知らない、ウサギの。私子供の頃してましたけどもうできません今は。うん、すごくかわいいね、うん、立ってるし。なんかウサギの触ること好きですか。ね、うちのポワロはこういうところとか、あとこういうところかをこうさせてあげるとすごく気持ちよさそうにしてます。いいなぁ。ね。かわいいね。ね、かわいい。おそうそう。だから表情がないような感じはするけど、やっぱあるんですよ。ねえ。うん。ねえ。あ、うーちゃんところのうーちゃんは、うーちゃんところのうーちゃんだって。水に濡れるとすぐにプルプルして毛づくろいします。あ、立ってる立ってる。なんか手袋してるみたいな、ね、そうそう、ここの色が違ってね、うん、ふわふわこの子も、うん、温かく触りたい、本当に、うん、柔らかくて温かいですよ、うさぎは。おー、鼻ついてる。かわいい。女の子だよね。なんかでね、もう今はね動画も変わってまして、なんだここだっけ、はい、引き続き今はこのニコニコ動画から犬野さんの投稿のうさちゃん、あ、見て、おチアしてる。いや、すごい。鏡じゃないの。鏡かな。お、そっくり。鏡かも。鏡かもよ。ちっちゃい。これどういうこと。こんなちっちゃいの。これ本物。本物みたいよね。すごいちっちゃい。お、すごいちっちゃい。この子ちっちゃいね。多分生まれて間がないよね、きっとね。うん、本当にいろいろ種類あるよね。すごい種類がある。すごいでかいのね、ウサギもいるし、うん、います、います。お、髪型、おしゃれだね。花形みつるなんて知らないよね。巨人の星の花形みつるみたいな。年がバレちゃう。お、かわいい。なんか恋してるみたいな。あー、ほんとだ、すごいいい写真だこれ。うん、上手に撮ってる。お、ね、すごい。かわいいね。かわいいね。うさぎの目すごいなんか、うん、いろいろ感情生えてるみたいな。そう、うん、本当にね、個体差があるけど、もう一話一話、この子耳ピンって立っててかわいいね。ピグナムさん、また入ってきてくれてありがとうございます。ありがとうございます。これまたスポーツ選手みたいな、ね、本当だね、スラッとしてますね、うん、かっこいいウサギですね。お、耳、見出したの。こういうのもあるんだから、耳を片っぽだけ寝かして片っぽかあの起こしてるとか、両方とも寝かしてるとか、結構いろんなことできちゃうよ。うん、かわいいこれ、ね、なんか目と下の見えないの。また可愛い。ほら、まんまる、ね、ちゃんと足というか手をこうやって揃えてるでしょ。うん、みんなお行儀がいいのです。姿、うん、いいね、うん、まん
うだよね、これも、うん、これ耳元ちっちゃいよね、ちっちゃい、ちっちゃい、薄いし、あー、かわいい。そう、ウサギは本当はこうやって持ちましょうって言われたけど、丸々になっちゃう。そうそう、でもね、持ったことありません。持つ前に勝手に出てきちゃいました、うちのポワロは。あ、この子もかわいいね、かわいいね、うん、ちっちゃい、みんなかわいいしか言えないけどお、すごい、すごいじゃん。何これ、パソコンしてるの、嘘みたい同じ仕事ねえ、すごいすごい、かわいい、かわいいウサギちゃんがいっぱいいました ね。はい、じゃあ次は動画の2つ目、2本目ですね。さっきの動画ちょっと結構たくさんありましたけど、うん、今度これです。はい、はい、読めますか、大丈夫、 YouTube?、うん、YouTube から、はい、お、すごい長い読めないです。マシュマロさん、マシュマロだ、マシュマロさんから、マシュマロ0292さんから、うん、はい、ありがとうございます。はい、お、あ、見てるじゃん、かわ、タイトルは、小ウサギの毛づくろい、あ、毛づくろいですね。お目赤いですよね。赤い、そうそう、こういう風なのよ。白いとよく目立つんだけど、あ、真っ白だったらなんか目が赤い、うん、ちょっと色ついてる目が黒いですか。うちの子も赤いです。あ、本当、うん、赤いです。で、この子はネザーランドドワーフ、さっき言ったあのネザーランドドワーフのまだ1ヶ月だって、生まれて。マシュマロちゃん毛づくろいしてます。ふわふわふわしてる、本当に。なんだこれ、こんな感じ、こんな感じ毎日忙しくて。そう、これはね、本当に綺麗好きですね、うさちゃんはね。お、ちっちゃいな、ね、みんな、みんながかわいいかわいいって言ってるの。かわいいよね、これかわいい、まんまるだ、本当にまんまるだ。すごいね、うん、耳はちっちゃいし、かわいい、綺麗し、綺麗綺麗、うん、でもね、あの白いと、この子はわかんないけど、うちの子もそうなんですけど、おしっこをしちゃうと、ここが黄色くなっちゃう、この敵が恥ずかしいみたいな。そう、おしっこしちゃうためですね。うーん、すごいかわいいね、ヨッキーみたい。 あ、そうそう、皆さんところのうさちゃんは毛づくろいをどんな形でしますか、この子と一緒ですか、ちょっと教えてください。うちのポアロはね、そう、こんな感じだけど、あと顔をやっぱりこうやって一生懸命やりますね、うん、毎日何回、何回っていうか、いや、もう本当に気づいたら、あ、やってるっていう感じですね。暇になったらもうやってる。そう、あのね、ピグナムさんが言ってます、うさぎはやっぱり綺麗好きだから、そうやってあの毛づくろいをしたりするし、うん、それから匂いがつくのを嫌う、あ、自分に他の匂いがつくのが嫌うんだって。だから一生懸命そうやってやってるのかな。あ、綺麗ですね。あ、すごい、自分の耳も舐めたりするって言って、え、本当に、あ、長いから、そうだよ、きっと無理だもん、立ってる上逃げるウサギは無理、うん、あと、え、何、村上ジョージみたいなポーズ、どういうポーズだそれは、よくわからないなんだほら、みんなが どういうことそれ教えてください。説明は難しいですが、うん、笑ってるうーちゃんうーちゃん、どういう説明だ、教えてほしい。待って、では次の動画、はい、紹介、この3つ目ですね。はい、3つ目です。はい、 YouTube から、はい、ミルクティーという、ミルクティーとウサギさん、あ、なんか書いてある、お、生後2ヶ月まだ可愛い子です。うん、あ、これ生かもな、生のね、うちの子は干し草なんです、乾燥してるやつ、これ多分 生のティモシーって、ティモシーを食べてると思います。うーん、すごいね、うん、生は美味しいのかな、なんか毛すごい、なんか気持ちいい、うん、感じですよね。耳が長い猫の子ね、え、長いね、じゃあ舐めれるね、うん、これはね、お水を飲んでるとこです。あー、かわいい、上手に、なんか赤ちゃん、人間